そして西野へ、ここは仙台ラインというところでしたが、中山走り切った。今のもいいパスフェイクを入れてますよね、大浦選手に出すと見せかけてフィニッシュですからね。そうですか、はい、最後のところ、はい、ここもよく守りましたね、ファウルせずに。この後ですね、はい、ここから1回目線を入れてるんですよね。